ちらは、ネクスコ東日本です。午後5時25分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、関越道を新潟方面へ向かわれる方にお知らせします。現在、前橋センターまで20分ほどかかっています。続いて、関越道を東京方面へ向かわれる方にお知らせします。現在、鶴ヶ島ジャンクションまで50分ほどかかっています。ネクスコ東日本からのお願いです。冬の高速道路では、冬タイヤ装着、車内走行など、冬装備の万全をし、安全運転でご走行ください。また、事前に気象情報を確認し、ゆとりある走行計画を立てましょう。韓流ラジオ、北関東道、小室田よりお伝えしました。あなたの実際は、ネクスコ東日本。